小屋まで見つけた洗ってから食べるっていう水団子っていうのね食べるよ。これねスーパーで見つけたの初めましてのやつ。水団子だってどういうことなんだろうね。とりあえずあげてみるべさ。緑っぽいね、これきな粉の粉だね。これなんまらふねふねしてる、柔らかいんだ。これちょっと味見してみるんだけどね、全く甘みない。でもね食感はすごいよ。これしたらこっちの方甘いんだべさね。これなんかきな粉だよな、これな。甘くて美味しい。これうぐいす餅のやつみたいだな。説明書ついてねあったから読んでみるけど、すすいで食べろと。ふねふねでうめえのにこれ洗うのか。だから水団子って言うんだこれな。とりあえずさざるにポーイって入れてさ、さささささーってすすいでみるよ。これバター飴みたいだな。すっごいやばいんだけどこれな。もうこれでさ準備 OK だから、もうお皿にさザーって入れていくよ。これねしてこんなお粉をねいっぱいかけて、これねいっぱい入ってたからもう山盛りかけてやったこれ。だからこれ濡れてるでしょ。だんだんこれ見てみる、綺麗なウグイス色になってきてんな。これがねふわーっとしてもちもちっとしてシンプルだけどうまかったよ。